そうですね。僕自身まず、ニュースにもなった最初にジョニーさんが友人スミスに扮装した写真を見た時にやっぱ驚くぐらい、似ていて それにはまずびっくりしました。それから僕自身にとっては、僕の世代にとってもそうだと思うんですけど、そのジョニーさんっていうのはさっき言った話ともつながるんですけど、その多分好んでアンチヒーローとかアウトサイダーとか、社会の中で割と光が当たってなかった人たちを演じてきたキャリアがあって、で、僕の世代からするとそういう今まで自分たちが見過ごしてきた人たちのこう魅力を立ち上がらせて伝えてきた人だと、思うんですけど、そういう意味でそういう部分が、ジョニーさんが多分友人さんに惹かれたところでもあると思うし、その彼の独自の視点、すごい目線の低いものの見方とかっていうのは、すごく今回もユージン・スミス役を、魅力的にしてると思います。それから本当、世界中の人が知ってる人なのに人を全然緊張させないですし、現場でも誰に対しても礼儀正しいし優しいし、そういうジョニーさんの態度、姿勢にはすごく感銘を受けました。そうですね、その水俣の写真集のユージン・スミスの序文にもあったと思うんですけど、そのユージン・スミスの言い方を借りると、写真は小さな声であるって書いてあって、その石牟礼道子さんの本とかもそうなんですけど、その声なき声というか、その今まで言いたいことがある、伝えたいことがあるのに声を拾ってもらってない人、または聞いてもらえない人、なんかそういうところに、ユージン・スミスっていう人は光を当ててったわけで、人間も、この現代社会も完全じゃない中で、どうしてもしわ寄せが来てる部分っていうのはたくさんあって、そういうところに光を当てる、耳を傾けるっていうことの意味っていうのは、この映画から伝わるといいなと思ってます。ジョニー・デップが世界に伝える衝撃の感動作、心に傷を抱えた世界的写真家ユージン・スミス。 I don't have to do any more things. People need help. There's a company in Japan that's been dumping their toxic waste into the sea. We need global attention. We need you. It's gonna be as much of a story as the story itself. 青く美しか海が死の海にされてしまうたのです。They are the parts per million relative to the greater amount. You're not afraid to touch me. Why would I be?
苦難に立ち向かい結ばれた人々の美しい絆。 So that I can help to fight your fight. 彼が映し出した希望の光とは。水俣。